なんすかこれ。灯油のせいじゃないよね。で、わかんなくなったら動画を見返せばいい。そういう。ここ外さない方がいいのかな。外しても大丈夫でしょ。なるほど、これがニードルわかんない。あ、これで引っ張るんだ。なるほど。引っ張るとここが抜けて、そこから外しちゃいましょうか。ペロン。頭飛んでるよね。おい、嘘だろ、おい。そんなことあるか、おい。一応なんかこういうものも買っといたんで、一番細いやつ。一番細いやつどれだわかんないけど。この見た目的に細そうな。厳密に言えばこれはもう、キャブ効果ですね。なんか、ある程度掃除できればいいんじゃないですか。かかりません。ゴムなしですからね。タプタプに、これでちょっとしばらく放置して。できたのは、作業開始から7時間ぐらいですかね。これでなんとかここにガソリンが溜まるようになる。そしてこのフロートですね。でこのフロートのピンを止めると。これでフィンが抜けなくなるんだね。これはガソリンのフィルターですね。ゴミ用のね。とりあえずもこれやってみるしかねえな。コースマジではまんねえから。
ちゃったけど感動だよね。一応これで走ることができるようになったね。あとは継続的に走らなきゃ意味がない。あとはオイルの